姫島村長選挙に初当選したのは無所属の新人で元県職員の大海康晴氏60歳です。今回の選挙は任期満了に伴うものですが、現職藤本昭夫村長は引退を表明しています。藤本村長は現在10期目で40年間村のトップを務めてきました。全国町村会によりますと、全国の現職の村長の中では最も長い任期だということです。万歳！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 今回藤本村長の後継として出馬した大海氏、立候補の届け出は大海氏以外になく、先ほど午後5時に無投票当選が決まりました。藤本村長からのバトンをしっかり引き継いで、姫島発展のために全身全霊で取り組んでまいりたいと思っています。大海氏の任期は来月26日から4年間で、40年ぶりに村のトップが変わります。